はい、皆さんこんにちは、タートルです。腹筋プログラム5日目になってきました。皆さんね、腹筋マジでできるようになってきてるんではないでしょうか。今回はね、ちょっと腹筋のメニューが長くなりますが、頑張ってやっていきましょう。では行きます、タート。まずはね、普通に手を振りながらお腹をしっかり引っ込めていきましょう。お腹をね、長い時間使うとお腹の脂肪が減るっていうね、検査も出てますから。 OK、 このプランクいきましょう。10回、あ、10秒、はい、キープ。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、 OK です。はい、今度はね、サイドプランク、しっかり胸張っていきましょう。10秒、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、はい、 OK。 はい、反対いきましょう。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、はい、 OK。 はい、今度は逆プランクいきます。手胸バックして、体を引っ込めて10秒キープ。OK。 今度は下腹使います。お尻に手を引いて、足伸ばして、上下、はい、OK です。はい、今度はクランチをねしていきましょう。足を上に上げて、手は頭に添えて、しっかり背中を丸めて、10回、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、はい、OK です。今度はクランクからお尻を左右に動かします。左右で1回の10回。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、はい、OK です。だんだんね、皆さんもね、慣れてきてるんではないでしょうか。これがゆっくりのペースがね、いいですよね。はい、バンザイから膝タッチ、10回、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、はい、OK です。今度はシットアップ続いていきましょう。ちょっと辛いです、頑張ってください。1、2、3、OK です。はい、今度はね、サイドプランクでお尻を動かします。体を持ち上げて、腰が床についたかなぐらいで体をまた上げます。これを10回、前かがみにならないようにしっかり胸張ってください。3、4、下の脇腹をしっかり伸ばして、5、6、7、8、9、10、はい、OK。 もう何気にサイドプランクがね、ちゃんとできてたら結構辛いんですよね。これしっかりやっていくとね、くびれできますので頑張ってください。
最反対。はい、OK です。はい、今度は手を伸ばしたままでね、膝を交互にお腹の下で動かします。左右で1回の10回、お尻があんまり上がらないようにいきましょう。はい、OK です。はい、今半分きましたんで、お腹をしっかり伸ばします。しっかりお腹を伸ばしてください。ちょっと体を回します。はい、反対。はい、しっかり腰を丸めます。肩甲骨を伸ばすというよりも腰をね、しっかり上げてください。 OK。 で、体を反らさずにまっすぐの状態からお尻をグッと締めます。この10回、お腹をしっかり締めて、1、2、3、4、お尻もしっかり締めて、5、6、7、8、9、 OK です。はい、じゃあ今度上向きでいきましょう。手はももの上に置いて、体を起こしたら膝を振って帰ります。10回いきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、はい、OK です。今度は足を上に上げて、手も上で体を上に起こします。これで腹筋チューブを使っていきます。10回いきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、はい、OK です。だんだん熱くなってきましたね。頑張りましょうね。今度は手と足を同時に起こします。10回いきます。4、5、6、7、8、9、10。はい、 OK。 結構今のお腹にきましたね。はい、今度はね、プランクからいきましょう。10秒キープです。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、OK。 あともう少しですよ。さあ、はい、今度は足伸ばして、膝立つ、いきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。 OK です。はい、今度はサイドプランク、キープします。しっかり胸張って10秒。はい、反対いきます。はい、行きましょう。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、OK です。はい、じゃあラストでいきましょう。
はい、最後はねシットアップで頑張ってください。最後10回お腹をしっかり引っ込めて、腰をしっかり丸めて、パン、はい、OK です。はい、皆さん、腹筋プログラム5日目、今日もお疲れ様でした。頑張った方はね、しっかり感想をコメントしてもらえたらと思います。まあ、なかなかね、腹筋っていうのはね、地味な動きではあるので、まあ、しっかりスクワットとかね、腕立て伏せとかがっつりしたいよっていう人もいると思いますけども、まあ、こういった腹筋をね、長い時間やっていくとですね、お腹っていうのは長持ちできてきますんで、長持ちするためにはですね、そこのパーツを軽くするっていうなんか人間の心理がね、まあ、働きまして、例えばですけど、ランニングするとしましょう。いつも走ってる人はですね、筋肉も脂肪も走るためだけをね、残すような体ができてきます。なのでランニングする人っていうのは腕も足も細いですし、脂肪も筋肉も少ないと、そういった体型になります。まあ、もちろんこの腹筋に関してはですね、お腹周りをしっかり使うっていう動きなので、お腹周りを使うとですね、腹筋をしすぎてお腹が出てる人、要は負荷がねきつくてお腹が出てる人とかね、そういった方もね、無駄な腹筋がなくなって長い時間ね、腹筋を保つためのちょうどいいサイズになりますんで、まあ、こういったね、腹筋一緒に長持ちさすようにしてもらえたと思います。あと5日間ありますよね。皆さんどうですかね、腹筋少しラインが入ってきたよって方とか、あとはね、腹筋の両サイドのくぼみとかね、あの辺ができてきたとかね、あとは息をしっかりふーって吐くとウエストがね、くびれがシューッとできてくるようなね、そういった実感がある人はね、よかったらコメントください。実感がない方はね、まあ、夜ね、食べ過ぎないように、お酒飲み過ぎないように、あとはね、塩分の多い食事をしないようにすると、まあ、しっかりね、効果を実感しやすいです。そういったことも心がけてもらって頑張ってもらえたらと思います。残り5日間頑張っていきましょう。今日もお疲れ様でした。